チャンネルご訪問ありがとうございます。毎日蒸し暑いですね。皆さんはおうち飲み楽しんでますか？ですよね。コンビニでね、私今日おっと思う新しいチューハイを見つけちゃったんです。さあ、それがどんなチューハイなのかご覧ください。ということで、見つけたチューハイというのがこちらです。宝酒造の限定出荷、とっても美味しいチューハイプレミアムです。フルーツたっぷりな缶チューハイなんです。なんと果汁 90% 超え。これね、原材料名を見ますと、パインアップル、リンゴ、ブドウ、パインアップルピューレ、パインアップルエキスで、次にアルコールとなるんです。もうフルーツ盛りだくさん、パインアップル盛りだくさん、とっても美味しいチューハイにプレミアムがついちゃったっていうわけで、リキュールで、アルコール分は 3% となっています。最近の缶チューハイの中でいうとアルコール分は低めですよね。黒を背景にこの果物、パインアップルの黄色が、そしてちょっと入った赤いリンゴが目を引く。もうね、コンビニの中でパーンと存在感を放ってたんですよ。で、買って帰ってきちゃいました。早速いただいちゃいます。ちょっと鼻を近づけただけでパインアップルのいい香りがしますね。すっごいいい香り。すごく綺麗な色してますよね。これパインアップル、リンゴ、ブドウ、パインアップルピューレ、パインアップルエキスでこの色なんですよ。パインアップルジュースってこういう色してますもんね。果汁 90% 超えっていうのはもうまさしくこの距離でパインアップルの南国の甘い香りがしてきます。おいしい。幸せ。口の中にわっとパイナップルの香りと甘みが広がって、余韻にならではのちょっと甘酸っぱいのが残ってます。アルコール分の強い味わいが好きな方には物足りないと思うんですけれども、甘いカクテルが好きっていう方とか、普段ちょっとお酒のほわっとしたいのよねぐらい、ほわっと酔いたいのよねぐらいの方にはぴったりですね。私ならこういう暑い時期のお休みの日、日曜日とか、そうお休みの日の昼間に飲みたくなります。ランチとか朝昼兼用で何か食べるとかいう時にちょっとこういうふうに合わせる。ワインとか飲んでもうその後もう眠くなっちゃったってなったら困るなみたいなぐらいの時にいいんじゃないですか。甘ったるいわけでもないですし、でもちょっとこの
残る余韻の甘酸っぱさがまた何とも言えないですね。一口目はやっぱりそのパイナップルのフルーツの甘みをすごく感じるんですけど、二口目三口目ってずっと飲んでいたら、むしろこのパイナップルならではの甘酸っぱさとか、そちらの方が口の中にしっかり残ってくるので、全然お食事と一緒にいただいてもなんでしょうね、口の中が甘くなっちゃってっていう印象ではないですね。これブレンド考えた方すごいと思います。いやー、いいですね。この夏、このじとーっとした蒸し暑いっていう時にはぴったりのチューハイです。こちら、とっても美味しいチューハイプレミアム、美味しいチューハイというラベルそのものの飲み物です。宝酒造さん、素敵な商品をありがとうございます。叶うならば、できるならば、この限定出荷、この限定出荷が、通常とかになったらもっと嬉しいかな、そのように思います。今日は私でコンビニエンスストアでこれ買って帰ってきて正解でしたね。こちら宝酒造、とっても美味しいチューハイプレミアム、果汁 90% 超え、ご紹介いたしました。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録、いいね、よろしくお願いします。本日も美味しいお酒との出会いに乾杯。またお会いしましょう。